ヘアサロンケリーオーナーの斉藤です。ケリースタイリストの樺沢です。お願いします。アシスタントしている後藤桃花です。アシスタント1年目です。大島美久です。僕が、お店を出したいなって思ったタイミングで、ゆずとか琴とかミクとか他にもいろんなスタッフが来てくれて、自分的には本当に一番旬な人たちが集まってるなって、アバウトな特色なんですけど、あとはやっぱり、個々に、サロンとしての軸はぶれずに個々に、推しているものとか得意としているものが違うので、さらにそこに、周りからの評価も加わっているっていうところ、僕だったら、フェミニンカジュアルな女性像を作ることに対して賞いただいたりとか、ゆずも、男で賞いただいたりとか、アシスタントなのに雑誌デビューしたりとか、インフルエンサーだったりとか、いろんな子がいて、なんか個性豊かながらもみんなまとまってて、強みがあっていいサロンだと思ってます。私自身が、カラーをしてるんですけども、やっぱりお店によって使っているメーカーとか、やっぱり決まりがあったりとかで、価格とか材料費のこととかでやっぱり使えないのが使えないとか、もうちょっといいカラー材があるのに、妥協じゃないですけど、これでお客様に提案するしかないっていう状況とかがあると思うんですけど、ケリーだと使いたいやつを材料費とか抑えつつなんですけど使わせてもらって、だからといって、カラーの価格を上げたりとか、その分こうスタッフへの還元が下がるとかではなくて、本当にお客様に対していいカラー材を提供して、でスタッフもそれでいい思いをして、で、本当にウィンウィンというか、私たちもやりやすいですし、お客様も満足してるしっていう、なんか本当にいいことしかないなっていう、前の会社に比べてとかっていうよりかは、こういうお店ってあるんだなっていうのがすごい一番思っていて、やっぱり何かいいものを与えなきゃいけない時って、何かを削ったりとか何かを我慢しなきゃいけないと思うんですけど、そういうのがあんまりなくて、本当に何に対してもいいように進んでいけるサロンなんだなっていうのがいいなって思ってます。スタイリストさんだけじゃなくて、アシスタントに対してもすごい還元をしてくれるというか、アシスタントも自分がモデルで売り上げた分の売り上げをいただいたりだとか、その売り上げが基本給にプラスされて自分自身のプラスになって、それで作品撮りができたりとか、結構いろんなことに挑戦させていただけることが増えて、それに対してスタイリストさんたちからアドバイスいただいたりとか、アシスタントに対しての環境も整っていて、自分がやりたいものに向かってまっすぐできるので、すごいいいサロンだなと思います。その個々がなんか意識が高くて、で目標もすごい高く持ってるので、なんか個人的にも悩みだったりとかがちっぽけに感じたりとかして、なんかお互いが向上できる関係が作られてるなっていう、そのなんか皆さんの人柄がすごい素敵だなって思って、なんか美容師のお仕事って人との関わりのお仕事なので、人間性だったりってすごいお仕事していく上で大事だなって思うんですけど、なんかやっぱり自分もまだまだだなって思う部分とか、なんか考えさせられる環境がすごい整ってて素敵な場所だなって思ってます。僕は毎日モチベーションを変えないように、モチベーションという言葉がないような人間だって自分では思ってるんで、たまに疲れたりするんですけど、その疲れを吹き飛ばすために毎朝同じそばを食べてルーティンを同じにして、モチベーションが変わらないように、朝誰よりも元気な声で挨拶できるように、自己プロデュースをしています。私は日々サロンワークをする中で、やっぱり自分のやりたいようなデザインとか押し付けないように心がけていて、お客様の本当にやりたいカラーは何かとか、本当にやりたいデザインは何かを第一優先にして、自己満のカラーやデザインにしないことを日々心がけることによって、なんかスタッフの周りのこの気持ちを考えられるとか、なんか自分を優先しない、自分の意見を優先しないことによって、なんか新しく得られるものがあるなって、サロンワークを通して感じたので、それで
自己プロデュースをしています。まあ、サロン内でもそうなんですけど、自分の目標をしっかり明確化させて、あのバックルーム、カラールームに入り出してるんですけど、それも一種の自己プロデュースだと思っていて、それで細かく自分で目標を設定することで、やっぱり一個クリアするごとに自信がついていくっていうのはもちろんなんですけど、作品撮りやヘビの営業の中でもいろいろなスタイリストさんがいて、そのスタイリストさんのカラー台選定だったりとか、まあ、勝手にちょっと作ってるとか見たりとかして、こう日々勉強していって、自分 の, あの糧になるようなことがたくさんあるので、そういう、まあ、ちょっとしたスタイリストさんの技術を盗むこととか、自分の目標をしっかり一個ずつクリアしていくことが自分の自己プロデュースになってるかなと思います。常になんかお客様の立場を考えて、で自分がお客さんだったらっていうのを考えて行動するように心がけているんですが、なんかまだちょっと足りないところとかたくさんあるんですけど、それを少しでも、まあ、たくさん考える時間が増やしていけば、なんかその自然と行動できるようになっていくのかなっていうので心がけているのと、まあ、自分の中で、まあ、何事も無理だと思わずに、なるべく高い目標を持って行動しています。今半年ぐらいしかキリオープンしてから経ってないんですけど、どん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 スタッフが増えていって、やっぱり女性美容師としてこう長く続けてる人とかが近くにいた方が、まあ、私のアシスタントとかも女の子なんですけど、やっぱりずっと働く想像ができるというか、私自身まだこう自分が結婚して出産して、でまた復帰してっていう未来がそんなに見えないんですけど、ケリーはやっぱり斉藤さんが奥さんもいてお子さんもいてっていう環境で、やっぱり女性は働きやすい環境かなって思ってるので、そこでやっぱりケリーだから女性も長く安心して働けるっていう、女性が働きやすいさんとして、私がまあ一人目としてまあ背中を見せていくじゃないですけど、女性として活躍してまあプライベートも充実させてっていう、そういうのを女性だからできるっていうのをケリーで見せていけたらなと思っています。ケリーがオープンしてまだ半年ぐらいしか経ってなくて、今在籍しているアシスタントの中でデビューした子がまだいなくて、私たちの今3年目の代が3人いて、その代が一番最初にデビューする代になると思うんですけど、そのデビュー、そのお店でデビューしたスタイリストとして、まあ、ケリーを背負っていくじゃないですけど、新しくなんか他のサロンとは違うようなスタイリストとして、新米のスタイリストでもこんなにできるぞっていうのをしっかりアピールしていかないといけない代なのかなっていうのがあるので、アシスタントとしても今は頑張っているんですけど、スタイリストになってからもそういういろんなことに挑戦したりだとかをしっかり続けていって、下の子もデビューした時にデビューして終わりっていう感じじゃなくて、デビューしてからもいろんなことに挑戦していけるように、私も道筋を作っていけたらいいなと思います。表参道の一等地であるケリーで働いてるからこそしかできない今のトレンドにをしっかり勉強していくことだったりとか、あとは、まあ、私まだ1年目なんですけど、その1年目のアシスタントである私でもこのお店を盛り上げられるような存在になれるように、ちょっとケリーを盛り上げていこう、いくぞっていう気持ちで頑張っていこうと思ってます。僕の中では世代交代っていうのをテーマに、やっていこうと思ってます。自分らの世代が、上の人たちを、リスペクトしつつ、僕はすごい先輩たち大好きなんですけど、やっぱり自分たちの世代がもっと美容業界を盛り上げていかなきゃいけないって思っていて、さらに後輩を育てることによって、もう僕らは潔く身を引いて、さらに次の方たちが活躍できるステージを作れるように、僕はこれから世代交代をテーマにやっていこうと思ってます。